もう完璧に星の上では一歩も二歩も譲ります。ジャンボ鶴田だからなかなか報道陣には言いたくなかったんでしょうけども、これどうでしょう、アメリカの師匠ドリー・ファンクジュニアへの最大のプレゼントは、まあ、ピンホールですがね。そうですね、今20分が経過いたしました。でも馬場さんどうなんでしょうかね、やはりあの教える側の師匠としては自分を乗り越えてほしいという気持ちもありますかね。それはあります、ありますけどもね、やっぱ今度は教えた方の立場になったら、ね、俺の負けちゃ俺がみっともないという、自分がみじめというね、気持ちもありますからね、うん、本当に微妙です ね、 ね、それが山田さん勝負に生きる男の考えでしょう、はい、ね、とにかくプロレスの場合はですね、はい、もう自分以外は全部敵ですからね、はい、そうですね、はい、さて鶴田の動きがそろそろ活発になったが、どうしても潰されてしまいますね、糸口がつかみません。さあうまく腰に乗せようとしましたが、コブラツイスト、ドリーファンクジニアのうまさです。まさに山さん円熟の境地ですね、完全にね、この鶴田選手の動きを読んでるんです ね、 ねですから今もあの腰投げで行こうと思ったけれども動きが止められてしまいました、取られて、ああいうね、はい、コブラツイストと、ですからね、大体ねこれをやったらこうやるなということはね、はい、まあ大体わかるんですよね。勝負に出るためには山さん、そうしますとその裏をかかなきゃいけませんね。そういうことですね、ですから、まあ、鶴田選手が今のところ後手後手になって、はい、まあ、なんとか力と若さでね、逆転しようと狙ってるんですが、ただ単純な逆転ではダメですね、はい、ただあのさすがに鶴田選手だなと思ったのは、さっきあのスピニングトーホールドをかけられた時に、すぐあの巻き込んで逃げましたね、はい、ああいうことはなかなか他の人にはできないですよね、相当足を痛めつけられてるわけですから、両者いい汗をかいています。30分の一本勝負、鶴田対ドリーファンクジュニア、足を取っての首固め、複合技です。もうすでに勝負は山さん20分を過ぎているんですが、鶴田ラリアットを一発も出しません、人間風車一発も打てません、ジャンピング2さえ打てませんね、完全に動きを読み取られて、しかも封じられているということでしょうね、はい、ですから出すタイミングをつかませないわけですね、ママさん、テキサスアマリロでこういう勝負を見せたらあまりのお客様は喜ぶでしょうね。そうですね、まあ、日本のお客さんはねやっぱりパンチキックがないとあまり興奮しませんけどもね、はい、うん、まあ、こういうやっぱり味のある試合も、ね、たまに面白いと思うんですよ ね、 ね、出ましたね、出ましたね、そろそろエルボ打ってきたぞ、ショートからの、ね、すごい角度でしたね、山さん強弱をつけて打つんですよね、そうなんです、これできるのはドリファンクジュニアでしょうね、しかいないでしょうね、今柔らかく打ちました、今度どう打つか、ね、角度を変えます、ね、強弱を変えます、ジャンボが起きてね、どう出るかですよね、はい、手4つの体勢で抑え込みます、ね、若さはジャンボにあるんですからね、ジャンボがバンバン行かないといけないですね、はい、さあブリッジで逃れます、鶴田にとりましても正直言ってやりにくい相手、このドリーからまだ1勝もしてないんです、師匠を超えることができるか、すごいブリッジだ、鶴田のブリッジのディフェンスも久々で見ましたね、山田さん、そうですね、健在です、相手がね、ああいう攻めに来ますと鶴田選手としてもああいうふうにやらざるを得ないですね、はい、それにしても鶴田選手の技が出ないということはやっぱり隙がないんでしょうね、あーねー、密着してね、抑えられてますからね、はい、離れてね、やっぱり行かなきゃいけないし、殴ったり、飛び蹴り ね、 ねえ、パンチ、飛び蹴りに共に世界を取った男です、つまりね、そういう意味で の、 あの鶴田選手のジャブが全然出せないですね、はいはい、ですからジャブが出ないから本当のパンチが出ないですよね、はい、そうですね、まあ、ですからね、これをね、このままジャンボが起き上がって後ろに投げる、そこからね、ジャンボのスタートだと思うんですよね、鶴田は AWA の世界、そしてドリーファンクジュニアは NWA の世界、さあジャンプ1番いった、ドロップキックだ、さあ突破口、ここからどう攻めるか、あっと休んでしまいます、わあうまい、ドリー一歩外に出ました、そして足を捉えます、さあ場外の勝負いったぞ、エルボースマッシュ、これだ、エルボーで返す、さあどうだ、師匠を潰すか、さあジャンボ鶴田、さあ放送席になだれ込んでくるか、さあドリーがもう一回もう一回体を入れ替えた、エルボースマッシュだ、すごいエルボースマッシュ、カウントを聞いて鶴田が今度は先にリングの中に入りました、
いい勝負です。いや目の前のね、素晴らしいエルボーのエルボーはすごい迫力ですね。迫力ですね。あと5分しかありませんからね、ジャンボはもう、徹底的に行かなきゃいけないですね、はい、そこが若さなんですよね。25分が経過したところです。ドリはもう押さえつけようとしてきますから、神戸で行われております夢のカード、ジャンボ鶴田対ドリーファンクジュニア、30分一本勝負、本当に久々の勝負、もうめったに見られない好カードであります。馬場さん、そして解説の山田さん、指摘されておりますように鶴田らしさが抑えられてしまっています。それだけドリーファンクジュニアの奥の深いレスリングが目立ちます。今夜の対決です。ほとんどね、鶴田選手の連続技って出てないんですよね。はい、案外ね、このまま行くと今度またドリーがね、後ろでバックドロップ行きますよ。ですからね、ジャンボはそれは用心しなきゃいけないですね、はい、で用心ばっかりしてるからこういう風になっちゃうんですね。はい、馬場さん、一つお聞きしたいんですが、ドリーファンクジュニアのこの勝負をやってる最中のこうなんていうんですかね、体力のその維持というんですか、呼吸の仕方、その点どうですか？いやもう全くね、無駄がないですね。無駄がない、はい、あーねー、スタミナが山田さん全く衰えてませんね、ドリーは。不思議ですね。ですからそれだけね、はい、無駄のない動きの中で、はい、配分が上手なんでしょうね。で当然ね、人間ですからどっかで苦しい時期はあるわけですよ。ところがね、それを全く見せないと敵に悟らせないという馬さんですよね、はい、山田さん、ご覧ください。背中を比較しても汗が滴り落ちているのはジャンボ鶴田の方ですね。そうですね、ドリファンクジュニア、もちろん大先輩です。あ、行きましたね。上下いろいろ角度を変えて、素晴らしいですね、さあ勝負タイムはあと3分、勝負がつくのかどうか。エルボースマッシュ、さあ両方の手で返す鶴田、ダブルチョップいった、さあさあさあ、ジャンピングに一発終わろう、いったぞ、当たった、画面にヒット、顎のセンターも開きます。鶴田やっと動き出しました。鶴田が動き出しました。今度はラリアットか、ジャンボラリアットを命中、2連発です。大技を展開、鶴田さあ抑え込んだ、出し返しますドリーファンクジュニア、スタミナは全く衰えていません。さあパイルドライバー、波状攻撃だ、鶴田やっと山田さん仕掛けてきましたね。そうですね、糸口ができましたからね、はい、これで初めてジャンボらしいね、はい、技ですよね。そしてダブルアームスープレックス、人間競泳が来ます、いった、これはもうドリーファンクジュニアを超えてるでしょう。しかし勝負タイムはあと2分だ。カウント2で返す、ドリーファンクジュニアのもう底知れぬスタミナ、配分の良さ、無駄のない動き、馬場さんご指摘の通りです。サイドスープレックス、4種類のスープレックスを駆使してまいりました。動きが出てきた、ジャンボ鶴田、カウント1でまだ跳ね返してますよ。こういう技はね、受け身の問題ですからね、受け身がやっぱりいいですから。さあ今度はサイドのヘッドロックに取りました、バックドロップガード、バックドロップいった、鶴田が投げられました、また切り返します。さあこの後のフォローはどうだ、ドリーファンクジュニア何を考えているか、2歩3歩先に読んでいます。次なる技の展開、さあ最後とどめになるのはスリーパーか、おっと今度はエルボースマッシュに出てまいりました。エルボースマッシュです、はい、当たりです、完璧ヒット、汗がパーッと飛び散ります。また行きました、また行きました、ダブルジャンプで大戦、決してエルボースマッシュでは鶴田は返しませんね。山田さん、そうですね、叶わないと見てるんですね、はい、勝負はあと1分だ。さあドリーが待っている、足を取っての首固めスモールパッケージホールド、おっと決まってないようです。肩が上がりました、もう1回カウントが続きます、まだ右の肩が上がります。さあもう1回、おっとスモールパッケージホールド、さあ今度は逆さを抑え込み、ドリーが決めた、ドリーが決めた、鶴田これは外しました。さあほとんど時間がなくなってまいりました。さあブレンバスター、残り時間はあと20秒、ブレンバスターを完璧に決めた方がボールに結びつきますが、足をフック、打たせません、打たせません。今度は鶴田、覚えて
腰を崩した、足を取っての首固め、さあどうだ、スモートケットホールドに切り返し取り、まだ分かりません、今度は下から潜り込んだ、スピリングトーホールド、スピリングトーホールド、スピリングトーホールド、1回転打ったところで、タイムアップであります、30分フルタイム戦いました、両者、鶴田、ドリーファンクジュニアの夢のカード、鶴田、勝てませんでした。まあね、ジャンボがね、はい、攻めていくのがちょっと遅すぎましたよね。それまでもう本当に密着されましたんでね、やっぱり15分過ぎあたりからこういう技をどんどん出していけばね、はい、若さの勝利ということもあったんじゃないかと思うんですがね。なるほど、日米指定の対決が終わりました。久々で対決した鶴田ドリーファンクジュニアの夢のシングルマッチでありましたが、結局は30分フルタイム引き分けでございます。こういう勝負を見る限りドリーファンクジュニア本当に健在という印象の方が強い。そしてジャンボ鶴田がいつドリーファンクジュニアを超えられるかどうか、そういう勝負でございました。時間切れの引き分けに終わっています。